矢作川は、長野県、岐阜県及び、愛知県を流れ、三河湾に注ぐ河川。一級水系矢作川の本流。矢作川の水は、明治用水などに使われている。矢作川ともかく、長野県下稲郡平屋村の大川入山に、源を発して南西に流れる。岐阜県江市市と愛知県豊田市の奥、湯湖周辺では、矢作川が県境を決めている。 流域に、豊田市、岡崎市などがある。下流域の矢作古川は、元の本流であり、氾濫を抑えるため、江戸時代初期に新たに開いた水路が、現在の本流となっている。愛知県北南市と西尾市との境で、三河湾に注ぐ。地図上では、上流部で、矢作川の名が付いている川は、根場村を流れているが、矢作川水系としての源は、上村川の上流である。 大川入山に設定されている。矢作の名は、矢作橋の周辺にあった矢を作る部民のいた集落に由来している。矢に羽をつけることを、ハグと言ったことから、矢作となり、後に、矢作へ書き換えられた。伝承によれば、日本穂高が、遠い生伐の際、川の中洲にあった竹で矢を作り勝利したことから、矢作川と呼ばれるようになったとされる。下流より記載 ありがとうございます。